こんばんは。お待たせしました。お待たせしました。こんばんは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 。はい、今日も始まりました。青葉城ではないですね。昨日は配信お休みしてました。あ、こんばんは。昨日大丈夫でしたか？昨日は特に何も、昨日配信お休みしてたので大丈夫でしたよ。こんばんは、こんばんは、こんばんは、皆さんこんばんは。お、待ってました。ありがとうございます。あ、宝石ありがとうございます。はい、今日はですね、ネズミを散歩してる霊が出る公園で心霊検証をやっていきたいと思います。今日待機してたのに、ありがとうございます。青木さんいますよ。ますよ。昨日ずっとライブやらないかまで、あ、すいません、すいません、ちょっと日にち間違えてました。昨日30日と31日をすいませんでした。昨日8時から配信で書いてました。そうなんです、すいません。本当は今日8時からっていうのを書きたかったんですけど、31日、30日って書いてます。すいません、間違えました。そう、ネズミ、今日ネズミです。ネズミ公園。ネズミ公園でちょっと心霊検証やっていきたいと思います。ラグイ早速？マジ？ラグイっすか？いいよ。大丈夫？俺んとこ大丈夫だ。変異質者多分いますね。隣にいますよ。自分もな。隣に変質者がいま配す。信者が変質者です。昨日なかったか死んだかと思った。いや、大丈夫。生きてます。生きてます。生きてます。青記事ありがとう、読んでくれて。拾いますよ。あ、ラグくないですか？大丈夫。あ、195回いいね。ありがとうございます。いいね。ありがとうございます。さて、今日は。もうめちゃくちゃすぐ目の前だよね、すぐ目の前か。本当に。こっちでしあ、ょ。GG、ありがとうございます。ユアスタの帰りに寄ります。ああ、そうなんですね。こんばんは。こんばんは。5番です。毎回楽しみにありがとうございおはようございます。ます。今日は怖いっすね。怖いね。今日だ。前回の音楽堂のとこですね。音楽堂のところにまた行こうと思いまして。また今日もラグが出るかもね。そうですね。まあ、前回ラグすごかったんね。で、じゃあリベンジだな。そう、リベンジですね。皆さん、いいねとシェアお願いします。わあ、サングラス、ありがとうございます。サングラス、ありがとうございます。バラもありがとうございます。今までで一番怖い心霊スポットはですね、どこだろうな。俺は太白かな。太白？水子じゃなくて。水子は 相相性性が悪い、悪い。相性悪いだけ。そうそう。怖もういのは太白。太白？だってもう常にあそこ一人検証でしょ、ほぼ。そうっすね。自分はどこかな。やっぱ霊園っすね。アンパンマンのとこっすね。あそこの区画だけやっぱ違うんで、普通と。原点だな。あそこ限定なんですか？もう霊園は原点でしょ。あ、霊園はね。救急車来てますね。聞こえますよ、救急車の音。もうちょい夜中にやった方がいいと思う。なるほど。夜中か。痛いんだけど、まあ、時間もかぶっちゃうんだよね、心霊配信者。まあそうですね、いろんな人たちとかぶったりするんで。分散されるとあれだからね。前回ここ来た時の、YouTube が、上がって、YouTube に上がってるんで、ライブが YouTube に上がってるんで、よかったら見てください。あ、初見さん、こんばんは。いやー、怖いですよ。ここはあれですよね。ここバラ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 。のとこっすよね。そう。バラバラと、あと、身元不明の遺体と、あと何でしたっけ。お、なんか横に行ったね、なんか横切りました？今。皆さん、今、あ、ダメだ、ラグった。ラグい？何か横切ったらラグくなった？あ、この前の葉っぱ怖かったっすね。あれ、一個だけだからね、激しく揺れてんの。うん、葉っぱのとこまでは今日歩いていけるんじゃないですか？行こうと思えば。いけるいける。うん。今日はね、前回帰り、警察に車、どけてくれって言われたんで、今日ちょっと違うところ探してて遅れました。すいません。配信時間が。ラグない。こんばあ、んこんばんは。は。昨日は普通に配信休みでした。
あの大体毎週水曜休みなので。よいしょ。すみません、あの曜日間違えた、曜日、日にちか、日にち間違えてまして。あ、バラーリオンス、バラーリオンス。もうびっくりした。そういえばさ、はい、昨日その、ここってこんな明るかったっけ？街灯あったっけ？え？ここ、こんな明るかった？結構明るいね。明るいね。そう、やっぱ昨日休みです。すみません、ありがとう。あ、スピーカー、ありがとうございます。スピーカー、ありがとうございます。ここ、ネズミの、あの、ネズミを散歩してる霊が出る公園ですね。声が高校生だ。お、若いっすか、声が。え、俺も？だ、いや、いや、青木さんは多分おっさんって言われてますね。ふざけんじゃねえっすか。変態、変態おっさん。誰が変態おっさん？鎮竹人やろうって言われてます。誰言ってねえだろ、だろ。お、言われてなかったですか？お、道あるっすよ。え？ここは？この道は？なになに？あ、違う、ここ変わったの、この看板関係ねえよ。え？ってな、いや、これ行ってみれるんじゃない？これ、いや、これちょっと行ってみるっすか？行ったね。ちょっとなんか道見つけたんで行ってみたいと思います。なんだここ、ちょっと雰囲気やばいっすね。これやばいね。あれ、あれちょっと待って、これさ、うん、クマ出るとこだっけ、ここはクマ出ないとこっすね。出ないとこ、めっちゃいい木の実とかあるから。ほんとだっけ、え、ちょっと待って、ここ何、すげえ続いてる。ここ普通に出口じゃない、行き止まりじゃない、行き止まりではないんだけど、なんだろうこれ、ちょっと行ってみますか。林道だよね。うん、ほらこういうのある。あ、初見さんこんばんは。クマ食べに来たりする。あ、こういう木の実。そう、大丈夫だよね、爪痕ないよ。なんかこれ抜けれる、抜けれるんじゃない。どこに行くっけ、この道は。あ、こんばんは、こんばんは。こんばんは。ジョージさん、あれ、さっき来てましたよ。いつもこんな感じのことしてますね。あ、こんばんは。こんばんは。なんでもないとこに抜けんじゃないの、これ。普通の一般の道に出ちゃう。うん。普通の一般の道に出そうだね。ちょっと怖いね。あ、ここめちゃくちゃ怖いですね。今日ちょっと風が強いですね。あ、キュンです、あれなす、キュンです。待って、はい、何でしょうか。バキバキ言ってんな。お、バキバキ言ってます。るようなん、バキン、バキン、マジ大丈夫だよ。いないか、こんなど真ん中に。多分いないっすよ。これ結構街ど真ん中っすからね。いないな、いないいない。街ど真ん中で結構怪しい事件が起きてるとこなんで。街のど真ん中にある森だから、うん、そういう事件が。おお、びっくりした。怖い。事件起こるんだよな。そうですね。ここ何？ちょっとまず大丈夫かこれ。ちょっとこれ、俺帰りがちょっと。大丈夫だ、一本道だから大丈夫だ。いや、帰り上りなのはきついなって。おっさんかよ。帰り上りきついなと思ってる。もうだいぶ下ってきてるんで。ちょっと長いですね。え？そう、ネズミの散歩って前のとこっすね。え？まだあるぞ。まだあるし、なんか横からギーって聞こえたね。今ギーって言ったな。うわ、怖怖怖怖怖。おっと道が分かれたよ。ついに分かれた。え？びっくりした。クマが寝てるかと思った。俺もクマが。クマが寝てるかと思った今。めちゃくちゃでけえクマいいんじゃねえと思った。いや、この奥もあるよ。これさ、ちょっとさ、本来の目的見失うよ。これこのまま行ったら。やばいな。うん。あれ？もうちょいじゃん。待って。これも木だろ。え、なになに今、なんか、うん、違う動き方してたよ、音が。ちょっと待って、いや、なんかやばくね、
ほら。これ戻ろう。これ何かいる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 ぞ。ちょっと待って。何かいるぞここ。これはまず。ちょっとちょっと。やばい。ちょっとやばいやばいやばい。ここちょっと明るい時よ。来よ来よ。動物？多分動物っすね。動物だな。動物か人か。うお。逆に人だったらやべ。右からも変な音する。危ない危ない。まあ、そう野生はありえるからな。おコメント読めてるっすか？さすが。森の熊さん。さすが青木さん。めちゃくちゃ怖い。あー疲れた。熊よけの鈴ね。ダイソーにあったんだよ。あーそうなんですか。やっぱ怖いな。ちょっと怖いな。なんかいましたね。久々に来ました。久しぶりに来ました。あ、視聴者さんですか？うん、あ、炙りさんで。こんばんは。今日は霊園じゃないですよ。さっきトイレですね。なんかこのトイレの奥にもトイレあるみたいなんで、あ、そうか、ここ行ってないのか。多分そこのトイレがもしかしたら現場になったトイレなんじゃないかっていう噂ですね。バラバラ。そうバラバラなんで、ちょっとそこまで行ってみたいと思います。あ、そう、ここ前タヌキ出たとこですね。タヌキの一昨日みたいに顔ありますか。今のところ顔はないですね。昨日のアーカイブやばいね。見ました？まだ見てない。青木さんまだ見てない。昨日一昨日か、一昨日のやばいっすよ。一昨日のって何？霊園。あ、霊園がまだ。うん、あのね、ちょっと全部見たんですけど、うん、5周回った後、うん、車降りてないですか。おうおうおう、降りる前、うん、変な声入ってますよ。マジマジでマジマジで。よく見とくわ。皆さんチェックしてください。あ、その前なんだっけ。その前、その前が、その前ここ。え、めっちゃラグいって言ってる。あ、ラグいわ。え、ラグい。スピードありますよ。いや、ここ奥だからかな。ラグくない人います？ちなみにラグイラグイラグイって。いや、ダメなのこれ。戻るか。ダメだ。ちょっと戻りますね。あ、あそこだ。42ってアカウントは、あ、多分違うっすね。違う人っすね。42は偽物。あ、治った。あ、大丈夫。あ、よかったっす。大丈夫って。あー、キャップ、あれだす、うん、治ったんで、ちょっともう一回行ってみますか。ここが電波ないような気がするな。森に遮断されて。うん、あ、ラグないです。あー、ありがとうございます。ラーグ治った。あー、よかったよかった。あそこタイトル何にしたっけ。あのどうすか、滑り台3億滑って帰ってきた。あそこなんでしたっけ、タイトル。何のタイトルですか。なんていうタイトルであそこ持ってくるっけ。 YouTube に、 YouTube 死を覚悟したって言ってた。ああ、そうそう、それそれはどうしたんですか。それね、あの見つけたじゃん、うわーっつって。一
セル検証してるとき、あの物体を見つけて、うん、うわーって言った後に、うんうん、上にオーブ飛んでる。マジ？あ、それでコメント欄でもなんかなかったですか？あ、そう、まあまあ俺コメント入れてるから後で。あ、ラグイのは治った。何？眩しい眩しい眩しい。え？シャーンって言った。シャーンって？何かいる音だ。なんか広いところに出たっすね。あれ、トイレあるって聞いたんだけどな。こっちにも道あるんだ。すごいな、ここ。木の実がいっぱいありますね、これ。これを食べに来るんだよね、クマ。あれ、トイレないじゃん。もっと奥なのかな。ネズミ？黒い物体見えた？後ろ見たい？トイレがないぞ。あれ？ここら辺にもう一個トイレあるはずなんですけどね。消えたっすね。多分やっぱりワンチャンあれなんですね。現場なんでトイレが多分取り壊された可能性ありますね。杉の道。嘘でしょ。険しいな。これは出るな。もうちょっと奥行ってみますか。地盤にゃんいた？白い顔？ライブで心霊出たら最高。キャーっていう声が聞こえた？ネズミって散歩しないといけないんですか？ネズミ散歩しなくていいと思うんですよね。ただ散歩してたんですよ、ネズミを。女の子2人が女の子2人がくっついて、歩幅も一緒で。人だと思ったんですけど、多分あれは霊ですね。え、トイレなくないですか、これ。どの辺りか分かんないから見てないんだよ。いや、 Google マップに載ってますよ、トイレ。なんか貼ってあるな、いっぱい。何の番号だろう。なさそうだな。うわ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 。ちょっと今青木さんが Google で調べてくれてるんで、ちょっと待ってください。トイレないですね。スピボー、そうですね、待ってる間スピボー行きますか、この辺で。トイレないですか。いや、これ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 、いや、これっすよ、これ。全然だいぶ違うことになる。だって今こう来てるわけじゃないですか。全然違うとこ来てる。なんかカーブしてきたんじゃないですか、これ。おお、ちょっとトイレ通り過ぎてましたね。あ、エフェクトつけてますよ。トイレ通り過ぎてました。まあ一旦スピボ行きます。あ、マップ見して。あ、了解。じゃあこれちょっとスピボ終わったらマップ見せます。はい、誰かいますか。ちょっと一周しながら行きます。誰かいますか。あー、声しますね。
そう、これはスピリットボックスって言って幽霊と喋れる機械です。こんな感じの。あ、初見さんこんばんは。誰かいますか。誰かいますか。多分通り過ぎ、うわ、通り過ぎてますよね。あ、ちょっと奥、ちょっとどっかから入んなくちゃいけない。あー、じゃあちょっと Google マップ見ながらじゃないとわかんないですね。これあれじゃない、この棒、何この棒、カーブミラーとかついてるようなやつ、な、謎の棒がありますね。青生地モード、青ケース、青生地モードでじゃあ一周したいと思います。じゃあ一旦スピードを切りますね。助けて助けて、どうしたんですか、助けて。ああ、棒って青生地反応するって言ってますよ。 しねえ無反応だったろちょっといいですか。じゃあ青生地モードいきますよ。手振ってた？これがあの棒ですね、謎の棒。青生地って何ですか？青生地って何ですか？青生地さん言われてますよ。何？青生地って何ですか？いる？いる？本当にいた？この辺？青生地モード強い反応。お、青生地ゆめかちゃん。どうやって言ってんの、あいつしかいないよ。そう、アホさんしかいないです。上とか見てみますか、青生地モードで。何かいる、首とかない、首、横切った、首、白いの横切ったって結構言ってる人いますね。青生地モード、こんな感じですかね。うわうわうわ、なんかあんのか、あっちに正面からなんかカタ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 って。これで幽霊は映らないかもしれないですね。どうですかね。ただ青生地モードで結構顔認証反応したりしてますね。よし、ありがとうございます。ちょっとトイレ探しに行きます。戻りましょう。なんかね、どっか奥入んなきゃいけないみたいですね。あ、でもよ、あ、てんてんてん、多分さっきのどっかの林道のな、あんなとこにある。え、見えた、アホさん見えたらしいです。何が、何かを。通りあったのに通り過ぎてるよ。だって通り過ぎたんだ。え、見えた。あ、宝石やらなす、宝石やらなす、ザーズ。皆さんいいねとシェアお願いします。青生地バカにするなよ。だって何を、青生地はね、アホさんには厳しいんですよ青生地アホさんに対してはね、バカになんかしてないよ。アホさんに対しては相当厳しい相当厳しい。実はミュートしたのも青生地の説あるんで青生地に逆らうとすぐミュートされるんで気をつけてください。しないで、ここですか。いや、全然まだ先。ここに石が置いてありますね。石が顔に見える。うわ、キャップありがとうございます。あ、キャップありがとうございます。こっちじゃない、こっちじゃないな、 もっと奥、もっと奥。あ、マップですか。あ、マップ、マップ行きましょう。マップちょっと待ってね、映ってなかった。トイレがここなんですよ。で、今歩いてきたのがこっから上に歩いてきて、で、ここが1個目のトイレで、それを通り越してここが2個目のトイレなんですよ。
ただ今いるのここなんで、まあ、ちょっと戻って中に入ってみたいと思います。行きましょう。俺霊感がある。今石があった場所の後ろに顔があった。おー、マジ。やっぱどっかちょっと奥に入る感じですか。トイレはここちょっと待って、いや待って、あ、もうちょい先で、ここの可能性でも一番あるよね。なんかなんかな、なんかあるっぽいし、この奥、ここじゃないですか。ここじゃないんだよ。ここじゃない、方向も逆方向に向いてんだよ、道が。あー、じゃあ違うか。石は怪しい。ぐるっと回れるんだったら、ね、ここ、これいやいや、あ、でもぽいわ。ぽい、え、めちん、今さ、カーンってめっちゃ鉄の音したよね。なんか鉄ポ、なんかポールに石をぶつけたみたいな音。ほら、みんな聞こえてます？鉄的になってんな。方角的にこの道なんですよね。こっちっ、この道か、そう、この道か、まっすぐ行ってどっか右。坊野郎って言われてます。誰が青木さんに坊野郎って。本当かよ。本当っすよ。あ、待って、いや、もうやっぱこれ、ここだね。これか。そんなわけねえか。これだってもうだよ、ほら、待って、地図、はい、もうですね。もうだよ、もうですね。ここてか、もうだから、もうこっから見えなきゃダメだよね、もう、もはや。さっきんとこ行くの、あ、でもさっきのも通じてるわ、ここ。うん、通じてる。この上にあるってことしかないよな。え、そんなとこにトイレ作れなくない？俺もそう思う。あ、汲み取り式のトイレだな。汲み取り式作れる、作れる、全然。そこにドンと置いちゃえば終わりだから。そんなトイレ Google マップに載せます？そう、ちょっと行ってみますか。だけどな、でも全然ちょっと情けすけど、やっぱね、ちょっと通り越してんな。来たからには行きますか、トイレ。いや、怖いな。いや、絶対ないよ。絶対ないな。通り過ぎたら速攻教えてくださいね。むしろもうここにないとおかしいよ。ここ？ここにないとおかしい。ほら、ちょっといいですか。いや、めっちゃ音する、めっちゃ音する、いろんなとこから。はい、ここですね、トイレ。ねえよ。はい。ないよ。トイレなくなりましたね。地図にはあるのに。やっぱね、現場だわ。ちょっと下でスピボ行きたいと思います。え、何の音？なんかブランコ、いや、ブランコみたいな音聞こえたけど。タチちゃん OK、 あ、そういうことですか。あ、青木さん大丈夫っぽいですよ、ここじゃあ。イヤホンしてもらって、はい。どうやって組み取るんですかね。いや、タチちゃんなんで大丈夫です。あと、ティッシュ置いとくんで、自分がやっとけはい、スピボー行きます。誰かいますか。誰かいますか。あー、聞こえますね。なんか聞こえますね。子供の霊って大人より怖いんだよな、確かに。これはあの スピリットボックスって言って、あ、ティッシュ持ってきてますよ、一応青木さんのために。車に積んでます。鼻かむティッシュだな。買ってきたんだ、さっき。怖っ。誰かいますか。男性ですか、女性ですか。顔が見える。
周り見て、周り見ますか。めっちゃ聞こえますね。あー、なんかおかしくなってきた、音が。また殺す？やばいね、殺すだったね今の。殺すだったよね。まずい感じの。怒ってますか。めっちゃ怖いっすね今の。聞こえましたよね。あ、フォローありがとうございます。この音がおかしくなるのがやっぱり。あ、やべ、聞こえなかった。一旦静かに。はい、すいません。切られた木の方、この辺。木の方やばい。誰かいますか。返事してください。いるね。でもこっち向いてるよりこっちの方が音やばいよね。大丈夫か。ラグい？ラグくない？ラグいって。いや、ラグくないの俺も。あー、この辺音やばい。ん？何やってんだって聞こえたね。ほら、こっちやばいよ。普通にこの声聞こえるな。聞こえない方か。音がやばいね。誰かいますか？ああ、よくわかんないね、今の。うわあ、サングラスあります。あ、スピードだよって教えたら。何か伝えたいことありますか？何か伝えたいことありますか？何しました？うわ、なんかちょっと笑ってる感じの声も聞こえてきますね。木の模様変わってる？どこ？どこの木？この木？地震？地震来てんの今。地震来てる。あー、音やばい。ここやばいな。もしかしたらさ、ここ広くなってるからさ、ここにトイレあったんじゃない？もしかしたら。今ベンチ置いてあるけどさ、でここにベンチも意味わかんないじゃん。ここにトイレ。大阪の人、地震大丈夫ですか？え、大阪で地震があったの？じゃあ大阪じゃないっつったの。東京は震度3。地震大丈夫ですか？あ、バラありがとうございます。バラありがとうございます。東京だって、東京か。ここにトイレあったんじゃないですかね。この広場に、広場っていうか。不自然すぎるよ、そのベンチ。東京地震。おお。焼くぞ。栃木地震来た。一回止めますか。関東北関東あたりは。関東北関東。一回そこ座ってみませんか。あ、一回座ってみますか。じゃあ一回座ってみます。特に何もないですね。怖っ。
千葉県震度4。大丈夫ですか千葉県の皆さん。横浜震度3。え？めっちゃ歩いてる音聞こえてきたんだけど。ここに正面にね、獣道的なのがありますね。地震速報出た。結構揺れてる。千葉やべえ。あれ、ネットで調べれます？千葉地震。うん、ガルルって今聞こえたっぽいですね。千葉県北部最大震度4。震度4。大丈夫ですか皆さん、怪我ないですか。震源千葉。そうですね皆さん、余震も気をつけてください。青生地モード、最近地震多いですね。聞こえてしまった、ガルルって。何かがね、すごい近くにいる気がするんだよな。なんだろう、何かが近くにいそうですね。ちょっと青生地モード行ってもいいですか。うん、ちょっと今から青生地モード行きます。動物なのか霊なのかちょっと分かんないですね。よし、これ青生地モードです。なんか動いた？特に何もいないですか、うん、ネズミの散歩ってまさかネズミを捕まえようとしてたとか。いや、そういう感じじゃないですね。もうネズミとも隣り合わせで歩いてましたね。光ってるのは何？光ってるのってなんだ？光ってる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 とこあります？あ、あのマンション。でも青生地モードには映らないね、まあ、他が明るすぎるんで。うん、まあ、こんな感じでちょっと奥進みたいと思います。はい、よし。真ん中の顔は何？真ん中に顔ありました。怖っ。あ、ここさっきのところか。え、真ん中に顔あるよねって、マジで。顔？マジで危ないから、霊が守ってる。東海帝王って何？馬だよね。馬だね、東海帝王。急にどうした？みんな。真ん中顔あった。みんな言ってる、真ん中に顔あった。でもアホは顔ないって言ってるね。もうアホはって言い出したからな。え？さっきまでアホさんつってたのに。バラれます、バラれます。いや、俺さん付けしてるよ。してねえよ、もう思いっきり今アホは。いやいや、さん付けしてますよ、アホさん。そうですね、顔ちょっと見えないですね。ちょっと配信ちょっとあとアーカイブ載せるんで、それ見たいと思います。で、あと今からあのもう一個のあのなんだトイレと、あとその下の音楽堂行きたいと思います。音楽堂がやばいんだよね。音楽堂はやばいよな、うん、顔ある。今白い顔映りました。誰か映ったの？マジで？どこ
今までにもらったプレゼントの中で一番好きなものは？プレゼントで何？ギフト？そう、ギフト。え、ギフ、え、プレゼントじゃない？普通の、うん、なんかあります？プレゼントで嬉しかったもの。一番？それちょっと難しいですね。難しいね。シングル配信って虚言多くね。いやもうあれですよ、もう配信してるあの青木さんが虚言癖なんで。もう大丈夫だよ。みんな虚言癖あるから。みんな虚言癖ある。そうそう、大丈夫だよ。光ってる、光ってるのはトイレですね。エフェクトつけてますよ。あ、こんにちは。あ、バラありがとうございます。夜中に絶対神社行かないでくださいね。いや、バンバン行ってますすでに。もうなんならもう行こうとしてるからね、神社とか。オーブは時々見えてますね。おすすめのアニメ、アニメ、アニメか、アニメ、アニメとか見ないな。キングダムじゃねえ。漫画っすね。どっちかって言ったらアニメより漫画、漫画っすね。どんなことで一番イライラする？イライラはあんましないんですよね、実は。イライラしないし、そんな怒ることもないですね。ただ仕事中の青木さんにはブチギレですね、いつも。俺一番イライラするのは、はい、あやはるだけの常にイライラするのはらしいです。 いつも俺がイライラさせてで、パワハラされて俺もイライラしてるっていう感じらしいですね。じゃあイライラする。原因が多分俺ですね、そしたら俺スタートです霊を見たことある？霊は見たことないですね、直接は。多分俺配信中霊見たらもう次から配信できなくなる、うん、多分できなくなるかもしれない。まあそれが本当に霊だったら。ラグイ？マジ？こっちなんもないですね。ラグイ？ラグインだ。マジ？あ、音楽堂はすぐ隣ですね。ラグイか、もうラグイなのか。なんでだ？そう、ここネズミのとこですよ、ネズミのところ。ネズミを連れた女の子の霊が出るとこですね。今もラグイっすか？どうですか皆さん、ラグいっすか？ラグってないんだけど。そうです、ここネズミを連れた霊が出るんですよ。あ、大丈夫ですか？ラグくない、ラグくない。オッケー。トイレの時ラグかった。やっぱあのトイレもなんかいるのかな。音楽堂、この下が音楽堂ですね。ここでもあの身元不明の遺体が発見されているので、だいぶ怖い。あ、音楽堂、青木地モード やりました？やってねえんじゃない？ちょっとみんなラグくなる前に一回 やっちゃいますか。もうラグい、もうラグい、うん、マジで行かない方がいい。このラグさは何なんだ。マジか、ラグいか。ちょっといいですか、今過呼吸の女いた。すげえ怖い、すげえ、そんな、すげえ怖いな。これが大丈夫？見えてるよね。これが青生地モード。これ以上行くとラグかなんかダメか、近寄れないか。マジか。こんな感じですね、音楽堂。電話来てるんだけど、ね、治った？大丈夫？あ、今大丈夫？これ降りてったら大丈夫かな。苦しい？吐き気する？あ、ダメだ、めっちゃラグ。大丈夫ですか？あ、もう動いてない。もうダメ？俺の動いてないもん。あー、来たけど多分またこれすぐ行くな。ダメか。ちょっと待って、ピントがおかしかった。おっきい、来た。そう、身元不明のね遺体が見つかったんですよ、ここ。電波もあるしね。なんでちょっと戻りますか、なんか気持ち悪い。今トイレの中光ったぞ。うん、またいるんじゃない？
降りない方がいい。ちょっと反対側の入り口から青木さん大丈夫ですかって来ますよ。反対側の入り口側？いや青木さん大丈夫ですかって。大丈夫だよ。どうしたの？分かんないです。なんかついてる。ん？なんだ？ガサガサって。階段降りた先いますか？今いますね。あ、フォローありがとうございます。フォローありがとうございます。青木さん大丈夫ですよ。大丈夫だよ。青木ジブスソクってどういうこと？どういうこと？ちょっと青木さんいたって普通ですよ。そうだよ。平常心。いつも通りあの小声で何か言ってます。言ってねえよ今日。今日は？今日。トイレがちょっと気になりますね。この先水の音。あ、フォローありがとうございます。フォローありがとうございます。ここ前も来たところ。あ、ここ前来ました。来ました。で、前来た時に見てなかったトイレに今日行こうかなと思ったんですけど、トイレがなくなってましたね。いつも心霊スポット行ってますよ。さっき人いた？オーブ飛んでた？周りにオーブ飛んでた。マジで？ちょっと降りてみますか。じゃあ嫌な予感がする。そう、階段の下行ってみます。なんでトイレなくなった？多分事件起きたトイレだから取り壊されたんじゃないかと思います。階段の下います。ちょっとね一旦、あ、フォローありがとうございます。フォローありがとうございます。一旦ね、これラグくなっても下まで行ってみたいと思います。あ、こんばんは。ちょっと猫乗ってたのでって。え？猫？うん、ラグい？行かない方がいい。マジで行きますよ。見えた？階段の下にいた？マジ？こっちからカタカタ落とすんだけど。あ、手乗りハートありがとうございます。手乗りハートありがとうございます。え、マジで落としますよね、うん、今右側からカタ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 落としてますね。あとこれが正面。ラグくない？大丈夫、行こう今のうちに。行こう。え、今女の人の声聞こえた。マジ？うん、ステージじゃなくて、うん、この階段椅子っていうんですか、うんうん、らへんからふわってふわって聞こえましたね。ちょっとここから真ん中行きますか。じゃあ確かに雰囲気やばいな。この間よりやばいよ。この間よりやばい、うん、戻った。あー、ラグった。ラグい。あ、聞こえましたよね。ちょっとこのまま下行ってみたいと思います。で、前回ここら辺でもっと下か、このスタジアム、スタジアムじゃない、なんていうの、ステージ、ステージにいるときに上から誰か見てたんですよね。いたね。今声したな。声しました、うん、女の人じゃなかった。はい、男。この裏もちょっと見てみたいですね、今日は。ラグ、ラグってみんなラグラグラグって言ったらラグコメやめろやって。え？うわ、うわ。なんか変な匂いする。うん。何の匂い、これ。カビっぽい匂い。うん、カビっぽい匂い。何の匂い？なんでこの自然界でカビ。しかもここ行った瞬間で。ちょっとあっちの。あっちから見たいと思います。止まってる？ちょっと待ってくださいね。ラグいな。ラグい？もうみんなコメントがラグしか言ってない。このステージ裏怖いね。
一点集中したらやばそう。これ見て、どうやったらそこに木引っかかんの、あれあれ。しかもあれ切られた木じゃね。うん、どうやったらあんな風になるの。うん、やばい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 、あらららら、まだもうなんかさ、俺だんだん近くなってね。うん、これやばいね。あ、そっか、これラグイートあんまり、あ、見えてる、見えてる、やばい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 、これやばい、やっちまいましたね。ちょっとスピーボー行きます。前回はね、この上から誰か見てたんですよね、2人組が、笑い声と一緒に。こんばんは、バイト疲れました。あ、お疲れ様です。目がね、閉じたり開いたりしてるからちょっとリアルですね。下のオーブみたいなのはちょっとよくわかんないです、なんでいるのか、ここに。あ、フォローあります、フォローあります。口開きすぎですね。うわぁ。おーいって感じだったね。何に見えてんだ、これ。ずっと出てますね。しかもさ、この下にいるこの丸いやつの周りもなんかちょっと明るくなってる。あ、やべえ、なんか聞こえなかった今。ラグすぎて分かんない。エフェクト一旦外す、エフェクト一旦外します。外しました。でも外したけど顔は反応してるね。ちょっと待って、俺体が痛い。止まりすぎだな。上に2人いる？マジ今日も街灯のとこ？ちょっと見えないな。そう、画面歪んでる。ピクピクしてるのは多分ね、顔認証が反応してるんじゃないかな。ちょっとまたエフェクトつけます。また見えるかな。うわ、やっぱ見えるね。ここ本気でやばいっすね。うわ、口開けてた今。カメラにしがみつ、うお、でかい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 。表情が毎回違う。これちょっと怒ってますね。ちょっと戻りましょう。あのライト怖いな。今日はこっち向いてますね。最近エフェクト出るの多いですね。なんでだろう。最近多くないですか、うん、これ男の子のエフェクトなんですね。そうそうそう、なんかありました？いや、コメントでこれ何のエフェクトですかってめっちゃ言ってる。おー、いや、男の子のエフェクトっすね。え？どういう音？
身長155、身長160、あと3人追加予定、皆さんが待てどういうこと。いや、この間の女の子と同じじゃん、これ。そうだよね、これ。この間コメントした人、これ。違くね？ちょっとわかんねえ。後ろ？おお。何？バキ。なんでいつも低くて横なの？なんでなんですかね。多分倒れてる時間の方が長かったからじゃないですかね。フェンスに顔映ってる。フェンス、フェンスどれだ？これフェンスって。マジ？次回女の子の服とかいい？いや、今回もじゃあ女の子で行きますよ。女の子。女の子のエフェクトでどれだろう。ちょっと待ってね、今女の子のエフェクト探してます。フェイス、これか。あった。え？足音に聞こえた。あ、皆さんいいねお願いします。いいねを画面連打でお願いします。今女の子のエフェクトっすね、多分。さっき見た時ステージの裏らへんに何かいたような気がします。いや、多分なんかいたっすね。ステージの裏カビ臭かったんで、さっき。うん、集してたから、もしかしたら、もしかしたら。ここはエフェクト出ないですね。いないですね。うん、多分ステージの裏なんかいたかもしれないです。聞こえる？音聞こえる？あ、頑張れ、ありがとうございます。風吹いてないですよ。さっき画面録画した。あ、ありがとうございます、ありがとうございます。画面録画してくれた方はですね、インスタの方に送ってください。インスタの DM でお願いします。フェンスのカーブのところに顔あった。こっちか。ナイス GG。 フェンスの隙間から女の子がこっちを見ていた。カーブのところってここかな。体ちょっと痛いですね。右、なんだろう、右脇腹のところが痛いですね。ちょっと青木さん、映りますよ。あ、初見さん、こんばんは。頑張ります。左、こっち、そこ。やべ、ちょっとコメント多分遅いんだよな、一旦。ステージ裏、じゃあ最後ステージ裏行って終わりにしますか。あ、ダンベルありがとうございます、例の周波強すぎ。あ、多分ここめちゃくちゃ強いですよ。あ、ベアーありがとうございます。まだ痛い。あ、ダンベルありがとうございます。どういうこと。いや、アホさん、あれもう影で、影のモデレーターなんで。動画止まってた。もうみんな言い出したよ、みんな言い出した。どうしたんだよ。この人あれだよ、棒が好きな人だよ。棒が好きな人でしょ。そう、これ何の、サッカー選手。あ、バラありがとうございます。あ、バラありがとうございます。これ何のアイコン。 CF フォワード。よし、あ、宝石ありがとうございます、宝石ありがとうございます。あ、バラありがとうございます、バラありがとうございます。じゃあね、今からもう一回最後、一人検証じゃないです、ステージ裏行きたいと思いますので、サッカーか。この配信でやっと幽霊見えた。え、マジで幽霊見えた。怖っ。そんな装備で大丈夫か。あ、ダイヤありがとう。もう
みんな言ってくれてる、ありがとうございます。ダイヤありがとうって言ってくれてありがとうございます。猫の手ありがとうございます。バラありがとうございます。バラありがとうございます。カールハイ、あ、コーギーありがとうございます。コーギーありがとうございます。コーギーありがとうございます。青木さん大丈夫じゃないです。大丈夫じゃない。2人で行けや、2人で行けや。どういうこと、大丈夫だよ俺。あ、コーギーありがとうございます。コーギーコーギーありがとうございますって言ってくれてありがとうございます。モデレーターはいいよ。そんな装備で大丈夫ですか。青木さんの装備はちょっと足りないですね。あ、そうなの、はい、自分は足りてんの。俺はもうバッチリですよ。俺もバッチリです。これもう最強装備。嘘、はい、青木さん大好きだった。ありがとうございます。よし、ラグイー、ラグイーマジで。あ、フォローありがとうございます。フォローありがとうございます。皆さん今のうちにフォローお願いします。今のうちにフォローお願いします。もうラグいの、うん、もうラグ入ってきてるのかな。これまだ大丈夫。電波減ってきたね。もしかしたらこの後、本当は電波減ってきたな。何か起きる可能性があるんで、今のうちにフォローお願いします。あれライト、あー来た、ラグの時間。青木陣には最強の棒がある。どんだけ棒好き。あ、柴犬ありがとうございます。柴犬ありがとうございます。よし、行くっすか。よし、行きましょう。登り降りが大変っていうね。そう、バラありがとうございます。あ、応援ありがとうございます。応援ありがとうございます。あ、フォローありがとうございます。フォローありがとうございます。このアーカイブも YouTube に載せるんで、 YouTube の方のと、あの登録もよろしくお願いします。青木地モード OK。 じゃあステージ裏で青木地モードいきます。あ、フォローありがとうございます。ラグすごい、ラグすごい方はですね、よかったら YouTube の方登録していただいて、あとアーカイブの方で確認お願いします。じゃあこっからね、青木地モードいきます。あざす、いきますよ。なんかいても青木地モード。あ、招き猫。あ、招き猫あります。青木地モード見ながらやってるとなんか反応遅れそう。俺大丈夫、俺肉が見てる。なんか青木地モードちょっとなんか影がかかってるな。まさか。なんで？オレンジのオーブありますね。ラグイ大丈夫？ラグイ？さっきはしたけど今はしないですね。そのカビ臭い匂い。します？俺ちょっと花粉症だからわかんないけど、ね。さっきより弱くないですか？いや弱い。あれは全然しない。なんでなんだろう。ちょっと待って。ちょっとライトで。なんかいました？キキャンって言ったよ。うわ、あの木も折れてんな、怖っ。おお、今なんかこの塀の上からなんか誰か見てたような気がした。え、今足音聞こえたよね、自分ら以外の。うわ、また反応したな。左いる。チラチラ反応してますね、エフェクトが。なんだろう。分かってない。うん、うわ、うわあ、列車ありがとうございます。列車ありがとうございます。すごい列
体痛い、脇腹のあたり超痛い。ちょっと休憩します。脇腹のあたりが超痛いね。だいたいさ、角度変えたら普通こういうの見えないんだよね。すごいな、ラグが。列車ありがとうございます。列車ありがとうございます。ありがとうございます。頑張ります。よし、ちょっと行きますか。じゃあね、ちょっとここで登りながら質問届いてるやつ返していきたいと思います。めっちゃ来てる。これ返せ、これめっちゃ来てるな。めっちゃ来てる。これちょっと返せないぞ。あ、でも返してること多いな。映画は映画館に行くのが好き、それとも家で見るのが好き。あー、どっちもっすね。うん、まあ映画館でやってるものに関してはやっぱ映画館で見た方がいいかもね。うん、そうだね。臨場感が違うから。うん、でもうね、映画館でやってないものに関しては全然家でも見ますよ。何の話か分かんなかった。そう、もうラグイなんかやってるからね。これアーカイブにしか分からないっていう。僕のこと覚えてるって言ってる。てんてんさん、今俺んちの光ってさ、逃げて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 、マジで。男の人と女の人、それね、前回もなんだよ。前回なんてマジで普通に見えたよね、うん、人ここら辺で。ていうかやっぱさっきのエフェクトついたあたりじゃない。ここにいたんだね。ここ、ここかな。でもここちょっとあれじゃない、ほら木邪魔じゃない。ここか、ここ、ここだね。前回ね、この画角で二人見てたんだよね、上から。おお、バーンって、なんか音聞こえましたね、下から。そう、多分男の人と女の人で、笑い声とかも聞こえてて、その声がね、あのスピボの声と同じだったんですよね、男の人も女の人も。後ろ、ちょっと行きますか。マジでやばいっすよ、あれ。ビビったね。多分霊だと思います。映ったかな、あれ。映ってないでしょ、カメラにも映ってない。撮ってないんでしたっけあれ。撮ってるよね。撮ってないじゃない。映、マジで人だったらやべえなっつって。あ、撮ってないでしょ。ちょっと確認します、あと。まあ一応あの前回のあの配信見ていただければ多分わかると思うんですけど、あのネズミの霊が出るとかなんとかっていうふざけたあのタイトル、あの自分で作っておいてなんだよそれ。はい、 あるんで。ふざけたタイトル、それちょっと見てください。なんなら今日も出てるじゃないか。ふざけたタイトル。いや、これ書いてるのは青木地さんですよ。そう、タイトルだよ、タイトル。タイトル、コメントじゃなくて。ちょっとわかんないですね。やべえ。気が強い。どういう気持ちが強いとか言うの。奥見えないね。ちょっと見えにくいですね。
ふざけたタイトル。ふざけて、本当ふざけてるんですよ、青木さんいつも。俺じゃねえよ、作ってんのね。誰だよ、の人が作ったらしい。誰だよ。あ、YouTube で見れますよ、前回の。お願いします。あの、まあ、ネズミって、タイトルにネズミって書いてあるんで、それですぐ分かると思います。前、マジでいる？青木氏ふざけないでって言われてますよ。体ずっと痛いっす。体ずっと痛い。なんでこんな痛いんだ、右側が。右側が痛い。女の子がまた見えるって何だ。え？いる？怖いんだけど。そういえばこの声もなんか前回なんかいたっすよね。なんか笑い声聞こえてたじゃん。笑い声聞こえた。うん。今日最後政治裏行こうって言ってライトを映した時、階段のところにこっち二人で見てましたよ。マジで。ジョージが言うなら本当だわ。資料館。やっぱいるわ。青木地さんに背中叩いてもらってくる。ダメだ。もう青木地のコメントすら入れられなくなったわ。終わった。あれは絶対いた。常連に私はなる。お願いします。お願いします。ネズミを散歩してる女性の例。そうです、それがタイトルの YouTube があるんで、それを見ていただければこの公園でね、何が起きたか分かると思います。いないね。なんか今日人気なくない？いないな。あれはトイレ。ちょっと待って、俺体痛い。一回座る。青木人の元カノいるやん。だって、俺の元歩いてる時に右に女の子。マジ。サロンパス貼ります。ネズミを飼っとった女。そうっすね、多分ネズミ飼ってたんじゃないですかね。ただね、その女の子たちがあのまた戻ってくるとき、ネズミいなかったんですよね。肩叩き合って、あ、それがいいんですか。シップ貼って、あ、ありがとうございます、ありがとうございます。シップ貼ります。何かに取り憑かれて体が痛い。あ、その可能性ありますね。青木氏背中叩いてあげて。だって背中叩くと治るんですかね。ダメだよ、パワハラって言うから。またパワハラなんて言わないですよ。嘘つけ、絶対言うだろ。ボクシングしましょう。綾春さんについてるかも。だって、うん、ついてる可能性ありますね。あるね、様子おかしい。うん、ネズミを食べたの。いや、食べてはないと思うんですけど、叩き、背中を思いっきり叩き合ってから暴力。女の子が体に乗ってるのかも。確かにその可能性はあるかも。思いっきり叩いて、もうラグイ。まあとりあえずあとね、塩含んで。え、なんすか、なんか変なこと言いました。なんか言いました。なんか俺言いました。とりあえずあと塩含んでって言った。なんか言いました、変なこと。青木さんがすげえ反応して。間違っちゃったろ絶対。その青木さんがすげえ反応してますね。違う違う、どういう意味。あ、何それ、方言なの。青木さんが、青木さんがすごい反応してますよ。えって、もうアホがもう取られたって言わんばかりの。俺のセリフなのに言うなよっていうぐらいの。もう四股記事言われてますかね。じゃないよ、今のは綾春だろ、どう考えて。反応しすぎですよって。綾春さんもやばいって言われて。いや、綾春さんがやばいんだ。多分取り憑かれたっすね。いつも言わないのにって、はい、これは取り憑かれたっすね。何言ってんのかと思った今。塩振るって言ってんですよ。いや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 、絶対みんな聞いてるからな、もう。ほら、青木地さんって言われてますね。これは青木地喜びましたね。やばいっすね。ついにボロ出したなと思って。よし、女の子かわいい、
会話聞けて嬉しいやろうなって。いやここはねあれですよ、その女の子の例と喋りに来てるんで自分は。はい、もうみんな聞こえてるじゃん。みんな聞こえてるな。あれ多分みんな多分耳おかしくなってる。耳おかしくなってる、うん、俺は言ってない。みんな耳おかしくなってる。青木さんが一番反応早かったっすね。確かに。いやそりゃそうだろ。もうねもう毎日のように間髪入れずにね。それは言うだろ、毎日のように虚言を言われてんだよ俺。じゃあねとりあえず今日はこの辺で終わりにしたいと思いますので、皆さんありがとうございました。モデレーターの皆さんもお疲れ様でした。お疲れ様でした。ギフトをねくれた方々もありがとうございます。こんなにたくさんありがとうございました。あと青木さんがあのお礼お返しするんで、うん、楽しみに待っててください。パフォーマンスでお返しします。あ、ついに準備できましたか。何が。野生の青木のだからいいんすか。いいんすか。映してダメだろ。野生の青木の今準備してるんで皆さん待っててください。しないしないしない顔映る。今日終わります。お疲れ様でした。次明日やります。今日はもう終わります。次明日です。明日お疲れ様でした。野生の青木がね本当にもう現れるらしいんで、そろそろバラありがとうございます。あ、バラありがとうございます。バラです。バラありがとうございます。今来ちゃった。今来ちゃった。マジで。もう終わります。また明日やるのでよかったら見に来てください。お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様でした。よし、じゃああと青木さんち行きますか。行かないよ、早く来てよ。え、あ、バレました。バレてるだろ。隣にいるのにバレんだろ、それ。はい、バレてるか。よし、ちょっと今日も失敗しましたね。成功する日は来ない。じゃあ明日よろしくお願いします。お願いします。お疲れ様でした。お疲れ様でした。